シアルブラザーズ。イン、サタンの部屋。よくなければモンストニュース予想していくってやつで、リ・サタンの部屋から始める異世界生活リサタ。さあ、というわけで毎週恒例モンストニュース予想をやっていくぜ。去年のモンストニュースを振り返り、明日のモンストニュースを予想していくぜ。で、これはあくまで予想であって、みんなと一緒にワクワクしながら明日のモンストニュースを迎えるためやってるから、そこはよろしく頼むぜ。 OK、 そんじゃあ早速やっていこう。それでは去年の振り返りやっていくぜ。去年の10月14日のモンストニュースは主にフラパで発表された内容の詳細が発表されたぜ。それでは主な内容を見ていこう。まずは劇獣神祭新限定エンマ。いや、イラストもかっこいいし、声優さんも豪華だし、かなり印象深い劇獣神祭新限定になってるけど、まだ当時は進化神化実装、確かこの後のマホロバで限定は進化神化実装が終わって、アルセーヌから獣神化実装になっているぜ。で、この神化の方、まあ、イラストはこっち好きな俺は、最近で言うと、獅子王司で活躍したかな。やっぱりいっぱいアビリティ持ってるから、すごく優秀だと思うわ。しかもまあ、配信者は結構好きな、キャラクターになっているぜ。ワンパンの音も。さあ、次は、ユーザー参加選抜7周年人気投票ガチャの、中間発表が行われたぜ。まあ、これね、今年もあると思う。だから詳しいことは、後で触れていくぜ。次、アップデート。で、これは、フラパで発表された内容プラス追加情報もあったんだけども、モンストニュース内で発表されたもんだけ、おさらいしていくぜ。まずは、追憶の書庫初クリア報酬をリセット。応募500個以上ゲットってね、結構やばいよな、これは。で、次、超戦型を解放しているキャラがわかりやすく。いや、なかったんかい、これ、当時まで。マジ、相当これ、不便だったよな、多分。いや、これはいいわ。で、次、メタル消費なしで訓練場のお助けアイテムが使用可能に。いや、これは、検証とか、動画撮るとき、ほんと助かってる。マジで嬉しかった。で、次は、期間限定7周年記念パックが登場と、ね、こういうのもあったんだな、これが。で、次、特別クエスト、機械の冒険戦が期間限定で登場ということで、まあ、フラパでチラッとね、機械の冒険戦の、もうこういうなんかバナーみたいなのパッと出たんだけども、詳しい内容わからずままで、ここで発表されたぜ。OK。次は、新イベント、鋼鉄の誓い2、希望の乙女。いやー、懐かしい。もう1年経ったんかい、これ。最近で言うと、まあ、ひなたがエリミネーターで適正もらったぐらいか。あと、木陰当時、俺5万かけて当てたのに、まあ、5万よ。もうコラボ並みに使ったのが、もう本当になんで使ったんかも、未だにわからんわ、あれ。すげー落ち込んだもん。で、出たのはいいけど、全然使ってないってね、これ。マジで、なんなの？で、次は、獣神化解決ゾロ。ね、このイラスト、遠くから見ると、片方の頭、ハゲてるように俺見えるんだよな、マジで。で、まあ、こんな感じで、ね、Z って SS がめちゃくちゃ短い。もう Z、それもう。そんな感じで、まあ、他の情報で言うと、ゲリラの日の変更内容の発表、まあ、いろいろあったから、まあ、修正してやりやすくやってくれたぜ。で、次は、フラパ発表のペルセポネの重心の情報が、またさらにね、発表されたぜ。OK! そんじゃあ、予想に入っていこう。ということで、予想に入っていくぜ。新限定の発表ということで、さっきの振り返りにもあった通り、去年の2020年10月にエンマが実装されているということで、過去の限定モンスターの実装状況を調べたところ、なんと、劇獣神祭は5年連続10月に新限定モンスターが実装されていると。だから、おそらく、まあ、今年も、実装される可能性が高いのかなということで、まあ、一番右に映ってるけども、ね、まあ、属性はどうなんのかということで、ここ最近というか、今のところ実装されている劇獣神祭のモンスターを振り返ってみると、まず、風神雷神、で、次がラプラス、その次、エンマ、マホロバ、オニャンコポン、アナスタシア、まあ、この属性から判断するに、やっぱり火属性か闇属性。でも、まあ、順番的に普通にま、火属性でいいでしょうという感じで、おそらく火属性かなと。で、まあ、性能的に言うと、やっぱりアナスタシアが、衝撃やばかったから、まあ、期待が高まってしまっていると。
まあ、だけどよ、このアナスタシアが今いる以上、さらにやばいモンスターが実装された場合、激重心祭って本当にとんでもないガチャになってしまうと、まあ他のモンスターも、一番の長所を若干他のモンスターに取られてしまったと、まあ、ラプラスとかニャンコポンね。だけど十分スペック高いから、本当にやばいガチャになりそう。で、まあ次のモンスター、まあ一応アナスタシアが神殿で、まあ大活躍のモンスターになったということで、まあ次は高難易度ぶっ壊し系か、まあ汎用性抜群の超砲撃のキャラクター。まあこのどっちか来るだけでも本当にやばいよな。だからちょっとよ、控えめになるんじゃないかなっていうふうには思ってる。まあ怖いね、本当にこの激重心祭は。まあといった感じになっているぜ。次は次のイベントの発表ということで、スケジュール的に今週発表が確実な次のイベント、去年は鋼鉄の誓い2、木陰が印象的なガチャだったと。いや、マジで何回も言うけど、俺こいつに5万使ったからな、1体出すために。その後全然使ってないし、もう木陰アルファの方はいっぱい出るから、もうあいつに合成してやろうかな。でも1匹しかいないから残しておくけども。で、次のイベントを考えていく上で若干頭ちらつくのが、ハロウィン。なんだよな、これが。で、一応、過去4年間のハロウィン状況をまとめてきたから見てもらうんだけども、まあ、なぜ4年間かというと、執念の発表が大きめになってきたのが、この4年前で、まあ、それに若干リンクしてんのよね、これが。まあ、見てもらうと、2017年と2018年、2020年は、コラボが、開催されていると、まあ、空の彼方は、まあ、絶妙な、立ち位置なんだけども、一応コラボと扱わせてもらおうぜ。応募を使う、コラボが、開催されたということで、ね、その後は、復刻とか、なんかもう、ようわからん、しょうもないキャンペーンだけでやってんの。それがやっぱ、応募ないと引けないから。で、見てもらうと、2019年が妖怪ウォッチでガチャなしコラボ。だからまあ、オーブ溜まってるでしょということで、ハロウィンアルファが実装されているけども、このハロウィンアルファ、そこまでいい性能ではなかったという感じかな。で、まあ、これから考えていくと、まあ、今年もコラボあったし、ね、みんなオーブないよな。まあ、しかもなんか、運営そこまでハロウィン重視してない感じがあるんでな、これ。だから今回は復刻かまあ何もないかという感じかな。さらによ、夏アルファも重心化返しないから、そういう関連もやっぱ順番飛ばしてないと思うんだよな。まあそういう感じだぜ。なんかよ、2017年って、クーフーリン重心化して、そのハロウィン仕様のクーフーリンをモンコレにぶち込んで、その第何弾とかのとこにカボチャのイラスト添えて、ハロウィンやった感出してんだよな、これが。なんなのこれ。次はアップデートの発表ということで、10月20日の23時からスケジュールが空いているため、アップデがほぼ確定なのかなと。まあ、ここでね、フラパで発表された内容のものプラス追加も来るかもしれないから、まあ、かなり楽しみとなっているぜ。それでは執念で発表された内容を簡単に振り返っていくと、まずノーマルクエストに新クエスト追加&初クリア報酬が再度ゲット可能ということで、ね、ボーナスステージも再度挑戦できるから、ね、アップデまでにねやることやっておこうということで、次モンスターボックスの最大収入数が拡張ね、6700体になると、ボックス拡張嬉しい。三島春子とか、他のガチャゲン、マダラメ一角とか、白芸でボックス圧迫されてるから、俺マジ助かるわ、ほんと、早くして。で、次、初出現からタイムシフトができるように、まさかのアップで、強烈初降臨の緊張感が和らいでよ、嬉しいような、寂しいような、でも絶対いい内容。あれを、超究極で、その、タイムシフトできるじゃねえか。ストックとか。だからすげえ安心感あるんだけど、豪鉄なかったから、2時間の勝負がすげえ怖かったんだけど、これ、嬉しいよな、まあ寂しいよな、まあ、まあ嬉しいよな、基本的に。うん、OK。はい、次、マルチプレイで通信が途切れてしまっても、それぞれでプレイが続けられるように、なんか言い方がおかしい。やっと切断の恐怖から解放されそうな神アプで、だけどよ、考えていくうちに、なんかいろんな問題点、これちゃんと解決できてんのかなっていう心配が出てきてんだよな。まあ、どうなんのかってところよ、これ嬉しいけど。というわけで、まあ、アップデすげえ楽しみということで、まあ、アップデは終わりまして、次は、謎のこれは次週ということで、ね、オーブが大量ゲットできたり、10連ガチャがたくさん引けるチャンスもっていう、このルーレット、なんなのこれ。去年のマスターオーブ的立ち位置のものなのか、まあ、マスターオーブの発表は遅かったから、今回はなくて、来週あたりになってくるのかなと、いう風な印象なんだけど、これ見ると、基本的にオーブ200
個より少ないんだよな、これが。基本的ではないか。まあ、でも、オーブって今いろんな用途があるんだけど、ガチャの場合は、これ5回だからまあ250個。だけどまあガチャって用途決まってるから、なんか、いいのか悪いのかちょっと難しいんだけども、まあこれ、楽しみだよな。次は人気投票ガチャ中間発表ということで、これね、中間発表がいつも行われてんだけど、おそらく明日発表があって、で、その中間発表が判明した後も、期間中は再投票可能だから、まあ、これを見て、ね、参考にして考え直すのもいいし、そのままにしておくのもいいし、まあ、これね、結構まあ重要な中間発表となっているぜ。OK。誰が1位になるんだろう。この人気投票ガチャって過去の傾向から説明すると、性能プラス知名度なんだよな、これが。必ずしもめちゃ強いからといって、上位に上がるわけではないと。で、ここで見てもらったらわかる通り、9位のルシファーとか、11位のアーサーとかって、まあ、当時でも、ここに、まあ、10位付近に入ってくるタイプではないと思うのよ。でもこれは圧倒的知名度なんだよな、これが。で、まあ、新春限定モンスターとかも、エクスカリバー、強いよな。当時で言うと、やっぱトゥーフォの方が、ここら辺は強かったと思うのよ。だけど、エクスカリバーが1位を取っているということで、まあ、今年もおそらくアルセーヌが1位取ってくんじゃないかなっていう風に思うよね、これ。アムリタと、特にアナスタシアって、まあ、アムリタは高難易度、アナスタシアは神殿だから結構必須級だと思うんだけど、1位をアルセーヌに譲ると思う。むしろちょっとね、2、3から外れる可能性もあるのかなと。いや、入るか。いや、今年難しいな。いや、去年以上にアナスタシアがやばいのよ。あと、アムリタとアナスタシアが去年以上のトゥー、どうなんでしょう。むずすぎる。みんなの予想書いてくれよ、マジで。これはほんと楽しいな、明日。というわけでこれ、日曜日ら辺に投稿されてたんだけど、白ゲーがすげえ倒しづらかったじゃねえか。それが2回修正入って、今までよりも倒しやすくなりましたよっていう風な、修正が入っているぜ。これも明日でおそらく発表があるかもしんない。だってよ、あまり多分広まってないと思うのよ。全員が全員ツイッターやってるわけじゃないから、まあ、こんな感じになっているぜ。参考になれば嬉しい。OK、最後に重心化予想やっていこう。今回の重心化はこいつだ。スケルだ。目島あるか。もう一回じゃあ。